ことあるかい？こんにちは、キャサリン。こんにちは。お祭り期間中にお二人とお会いできて嬉しいです。じゃあもしかしてオイラたちに依頼があるってことか？これは少し困りましたね。マンダジンにとってウィンドブルーム祭のプレゼントというのは自分で準備するものなんです。今はモンド冒険者協会のオフシーズンと言えるでしょう。皆さん甘美で穏やかなお祭りの雰囲気に浸っていらっしゃいます。隣のキャッツテールの猫たちも一日中くっついていますよ。うん、ぐーい。限定人気ドリンクの発売日に寝坊して、それでももしかしたらまだ買えるかもと思って出かけてみたら、最後の2つを目の前のカップルにかっさらわれたみたいな気持ちだぜ。お二人もいっそこれを機に。旅人さん、パイモン、見つかってよかった。頼みたいことがあるの。あ、スクロースだ。とにかく安心して行ってみてくれ。オイラたちもちょうど暇なんだからな。はあ、分かった。実は私、騎士団から今年のウィンドブルーム祭の特別大使に選ばれたの。感謝と愛を象徴するこのお祭りで、みんなの役に立ついろんないいことをしていく役目。やるじゃないか。どうやって選出されたんだ？名前がいっぱい書いてある円の上で、エンジェルズシェアが提供してくれた空き瓶を回して、止まった時に瓶の口が向いた方に名前があった人が当選するの。私もそう思うよ。でもみんな曰く、公平のためなんだって。こうすれば誰でもウィンドブルーム祭の特別大使になれるからって言ってた。人付き合いはあんまり得意じゃないから最初はちょっと緊張してたんだけど、でもこの肩書きは嬉しい。それに自分を元気づける方法を見つけられたんだ。見て。試験管？うん。いいことを一つしたら、助けてあげた人の息を試験管に吹き込んでもらうの。そうすれば幸せの吐息をいっぱい集められるでしょ。へえ、なんかすごそうだな。スクロースはそれを研究するのか？うん。とても貴重な素材だと思うの。錬金術で少し改造すれば奇跡が生まれるかも。うわ、おいらを誘惑してるのか？想像しただけでよだれが出てきちゃうぞ。それよりももっとすごいよ。でも十分な実験データを収集するまで結論はまだ教えられない。錬金術師は無責任なことを言っちゃダメだからね。幸せの吐息、残るはあと一つなんだ。なんだ、そんなことかよ。それなら簡単だぜ。鶏肉のスイートフラワー漬け焼きをおごってくれたら、そいつを吹き込んでやるぜ。ほん、これでもオイラなりに頭をひねって助けてるんだぞ。それともスクロースはもっとでかくて真面目な幸せがいいのか？幸せの含有量と真面目さは関係ないよ。でも例えば、何かを栽培したことはある？甘い果実には時間と汗が必要なのと同じで、収穫する喜びは経験した辛さと正比例するの。私にとっては効果の安定したポーションを数ヶ月かけて研究して作ること、こんな幸せこそが特別って言えると思わない？特別な幸せを得られるように、私も誰かのためにチャレンジ性のある任務を完成させなきゃ。おお、分かったぞ。つまるところ、手伝いを必要としてるやつを探す手助けをしてほしいわけだな。って難しすぎるだろう。今はウィンドブルーム
でも栄誉騎士は経験豊富な旅人なわけだし、あなたたちですらどうしようもないっていうなら。本当に？何かいい考えがある？わかった。旅人が言うなら、オイラも手伝ってやるよ。言葉でな。そしたら、結局うまくいかなくても、オイラは鶏肉のスイートフラワー漬け焼きが食べられる。だろう？旅人、これは感謝と愛の祭りなんだから、跳ねつけたりしないよな。スクロースさん、ちょっといいですか？今あなた宛ての荷物が届いて。あ、今行くよ。行ってくるね。あれ、オイラの見間違いじゃないよな。あの後ろ姿ってコレイか？いつの間にモンドに来てたんだ？声かけに行こうぜ。記念品ショップでモンドの童話を買ったんだ。適当にめくってみたら、本にはメモが挟んであって、謎めいててまるで予言みたいだ。これらを完成させれば至福のランプを灯し、最高の祝福を手にすることができる。これら？この世に存在しない花を探すこと、絶対に迷わない道案内人を見つけること、嘘をつかない人を見つけること、永遠に終わらない伝説を見つけること、合計4つの条件だ。ほら見てくれ。オーナーにも聞いたんだけど、メモのことは知らないって。ちょっとごめんなさい。それって、なんていう童話？あ、イノシシプリンセスと言うんだ。それはおかしいね。イノシシプリンセスなら私も読んだことがあるけど、メモの内容は物語と関係ないの。知り合い？紹介するぜ。こっちはスクロース、セピロス騎士団の錬金術師。こっちはコレイ、スメールのパビリアの森で見習いレンジャーをやってるんだ。はじめまして。はじめまして。やばい、二人とも人見知りだから、このままだと空気が冷え冷えになっちゃうぞ。スクロースはこの予言を本当だと思うのか？研究したことがないから根拠のある結論は出せない。でも主観的な見解でいいのなら、少なくともいたずらじゃないと思う。童話を読むのは子供心とか私情を持ってる人だけだもの。メモを残した人もきっとそれを分かってる。もし嘘でその純粋さを汚そうとしてるなら、ひどすぎるよ。いい観点だな。私は好きだぞ。そうだそうだ、子供を傷つけるなんてひどいぞ。
じゃあスクロースは祝福は何だと思う？それはあくまで個人的な意見だけど、願いを叶えてくれる妖精みたいなものかな。あんまり童話はたくさん読んでないから一種の推測だとしか言えないけど、資料も研究もないし参考にはならないかも。ああ、その推測すごい。もっと突っ込んで聞いてみたい。でもずっと質問ばかりしてると鬱陶しいって思われないかな。初めて会ったんだもんな。初対面の人ってどう話せばいいんだろう。できればだけど。じゃあコレイさんの願いは？私の願いは性格を良くすることかな。え？それは違うだろう。どうしてそう思うんだ？コレイの性格のどこが悪いんだよ。そう言ってくれてありがとう。でも自分の状況くらいちゃんと。コレイ、この声、あれは。コレイ今回は随分早かったね。幸い目がいいから遠目でもあんたの緑色の髪の毛を見てすぐ分かったよ。アンバー、最近は元気？この前あげたピタは全部食べてくれた？もちろん。コレイ、だんだん腕を上げてきてるね。それってコレイはまたモンドに来てたのか？昔モンド城でいろんな人に助けられた。マリン病が治ってから機会を見つけてモンドに戻って、みんなにこのいい知らせを直接伝えに来てたんだ。ありがとう。みんな、コレイを連れて適当に回ってきてもいい？前に行きそびれたところとかに。もちろん問題ないよ。行ってこいよ。アンバー、ごめん。この後縄文で合流しようって一緒に旅してる人たちと約束したんだ。今は一緒に出かけられない。オッケー、わかった。じゃあまずはゆっくりして。私もジン団長に休暇申請を出してくるよ。旅人、スクロース、ちょっとコレイと一緒にいてあげてくれる？後で戻ってきたら、またコレイを連れていくね。今回はモンドの友達をもっと紹介するから。うん、大丈夫。じゃ、また後で。大丈夫か、コレイ？なんだか落ち込んでないか？ごめん、ただ自信がないだけなんだ。気にしないでくれ。おお、アンバーの友達か。うまく付き合えるのかな。スクロースが相手でもまともに会話できてないのに。もっと自信があったらもっと友達ができるのかな。ああ、そろそろ時間だ。縄文へ向かおう。また大型風車だ。懐かしいな。
そうだろうね。前回モンドに来たのは随分昔だろ。そっちじゃない。ほら、効率よく仕事をこなす風車はある意味大マッハマシンと言えるだろう。頭を働かせてみろ。そんなに分かりにくかったか。だから大マハマトラと大マハマ…ティナリー、セナー、こっちこっち。はあ、助かった。この人はスクロースだよ、師匠。スクロースはセピロス騎士団の錬金術師なんだって。今知り合ったんだ。スクロース、こっちはティナリ師匠。私の師匠なんだけど、優秀なレンジャー長で、その上あっちじゃすごく有名な植物学者なんだ。大げさだよ、これ。はじめまして、僕はティナリ。あなたにも先生がいるのね。はじめまして、ティナリさん、よろしくお願いします。うん、師匠はすっごく博識なんだ。ねえ、こっちがスメール教練員のダイン・マハマトラで、セノ様、またまたすごい人だよ。よろしく。先に言っておくが、今回俺たちはプライベートでここに来ている。モンドのみんなも職位のことはあまり気にしないでほしい。コレイも様はつけないでくれ。呼び捨てはどうしてもというならさん付けでいい。そう、大した用事はないんだ。ただのコレイの付き添い。付き添いというか、無理やりついてきたっていうか。コレイは大切な仲間だし、スメールからモンドまでの道のりは遠いんだ。身の安全をちゃんと守ってやらないと。一人でだって何回か来てるのに。お前がいなくて大マハマトラの仕事は大丈夫なのか？大丈夫だ。仕事は部下と非常に頼りになる二人の助っ人に任せてある。あ、なあ、そういえばスクロースも。コレイさんも気づいた？実は天才錬金術師のアルベド先生の助手をしてるの。あなたと似てるよね。スクロース、天才なんて言葉はやめてくれ。お客さんに大げさな第一印象を与えてしまうだろう。アルベド先生、私は客観的な事実を言っただけで。うわ、アルベドも来たのか。なんだか賑やかになってきたぜ。スクロースの主な研究分野は生物錬金って言ってたけど、ドドリアンの解毒原理についてはどう理解してる？ちょっと待った。早速オイラにはわからない話を始めるのか。あ、ドドリアンはモンドの特産品なんだ。私、ドドリアンをテーマにして研究したことがあるの。もしティナリさんも興味があるなら、レポートを探し出してお見せするよ。ただの旅行だと言ったのに、まだ薬草調合の改良について考えてるのか。今回の遠出は3人とも新しい身分でと約束したんじゃなかったか。新しい身分？俺は砂地の探検に長けた冒険者のセノで、ティナリは砲塔団の技術顧問、コレイは旅する音楽家だ。すごく面白い。アビディアの森の冒険者たちも暇があればモンド旅行に来てほしいくらいだよ。母風のマッシュルームは食感こそ良くないけど、少なくともお腹を壊したりはしない。ティナリさんはドドリアンの成分を抽出して特別な解毒剤を作りたいの？うん。道中素材を集めて研究してみたらやりがいがありそうだったから。わかった。ただ水を差すつもりじゃないけど、薬の相互的作用を研究するには大量の実験データが必要だから、全体で研究開発にどれくらいかかるかは予測しにくいの。それに素材の仕入れとか運ぶ時間を考えると
みんなが戻るまでに間に合うかどうかわからない。では、僕も手伝おう。アルベド先生、今さら横から口を出してすまない。毒キノコの解毒剤のことだろ。もし手元にサンプルかその他の資料を持っているようなら、後で僕に見せてくれるかい。そうだ、その前に3人ともこれを見てほしい。旅行プラン？アルベドは隣でずっとこれを書いてたのか。おいら全然気づかなかったぞ。とんでもない。冒険者と技術顧問、音楽家の皆さんは遠路はるばるいらっしゃって専門知識の交流をしていたところだったのに、そこに割り込むなんて失礼したね。とはいえモンドでのスケジュールはやはりこの地に詳しい人が組んだ方がいいと思う。どうかな。お気に召さないところがあればすぐ調整するよ。とんでもない、完璧なスケジュールだよ。今のままで十分素晴らしいぞ。オイラまでタダ飯が食いたくなっちゃったぜ。オイラの意見はいいのかよ。モンドに住んでないし、オイラだって来客だぞ。行き届いているな。冒険者も技術顧問も音楽家も大変満足だ。感謝する。そうだな、僕たちも料理してみたいかも。会食のところをピクニックに変更するのはどう？テントハリ、手伝うよ。私も手伝う。おいらはこいつを連れて鹿狩りでオードブルを注文してくるぜ。モンドの冷製肉盛り合わせは特別なんだぞ。よし、それで行こう。僕とスクロースは3人のお客さんたちをホテルまで送ってくるよ。また夕方、湖の岸辺で会おう。